もう一回すみません、ちょっと質問していただいていいですか、今の。噛み合わせを。はい、噛み合わせを、はい。今やり始めた。やり始めてるところなんですけど、このど、なんていうのかな、ずれすぎてるのか、どこが正解かがわからない状態なので、それってでも下から関係してるんだろうなっていうところで。今噛み合わせは歯医者さんで、あ、そうです、これどういうふうにやるの、削るの、かぶせて、足りないからのところをかぶせていて、こう自分の顎がどこの位置にこう持ってくるかなっていうのをこう様子を見ながら、どの削っていって、持ったところを削っていってっていう。そうですよね。まあ、あくまで僕の意見だとして話させてもらえば、例えばこういう姿勢をしているとしたら、これも頭が1個下がっちゃってるわけですよ。あのよくストレートネックで、今ね、こうスマホだとかパソコンでどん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 みんなこう巻き込みが入ってきて、でこの位置でずれてるものをここで直しちゃうとここに合っちゃうんですよ。だから僕が思うのは、まずここのずれを直す前にこっちをちゃんと戻してあげて、正常な位置にこう上げてあげて、ここで合わせるならいいけど、ここで合わせちゃうと、もしかしたら、ここでこうなってるものは、こうした時は逆になる可能性もあるんで、だからまず僕はその胸を開いて、頭の位置がちゃんと上がる、でこの首がこうまっすぐじゃなくてちゃんとした反る位置にしてからやった方がいいんじゃないかなって。名古屋の方だと、の先生で、整体をしてからここ直す先生、そうですか、はい、そういう先生も、まあ、うちに来られる方って、意識高い人多いんで、そこになんか通ってたっていう人、何人かおられましたけど、はい、体を起こして、でここやる。でも、起こすのに、さっき言った左回転の軸で起こすよりも、右回転の軸で起こしたら、きれいに起きるんですよ。だから、まあ、手っ取り早いっていうか、だからその軸が昔通りにやってるよりは、新しい、もうその軸が、日記の軸が変わったとしたら、そっちに合わせた方が、よりぐーって伸びてくる。伸び具合が違うでしょ、これね、前に向けてくるしね。はい。はい。いくら、まあ、昨日だから、おとついか、頭痛のひどい人がね、来て、その人が完全にこうなってたんですよ。で、このまま首をこう、首が緊張してるからって、ここを揉んだり、引っ張ったり、温めたり、いろんなことを、まあ、整体のね、こう受けたっていうので、でもここでやっちゃダメってことないけど、何も意味がなくて、まずやるべきは胸が開く、頭がいい位置にして、首が緊張しなくてもいいっていう状態にして、そこから緩めるならいいけど、このままここを緩めようと思っても、ある意味こうなってて頭下がっちゃってるんで、緊張して守ってるわけで、これ以上下がらないよ。それが、やっちゃいけない行為かもしれない。だからまずやるべきことは胸を広げて起こすんだけど、さっきちらって言ったみたいに、その起こすためには重力をちゃんと使わなきゃいけないんで、足の裏にちゃんと重力が乗る。で、座った時はお尻にちゃんと乗るみたいな。そんな形を、で、利用していかないと、ここだけで広げてもしょうがない。骨盤も大事だし、もっと言うと、地に足をつける、重力がかかる足の裏がすごく重要なんで、で、特にかかとが皆さんついてないんで、かかとをしっかりつけてあげると、体が起きてくるみたいな。かかとがついてないんですね。かかとが浮いちゃってる状態です。私どちらかというと前が浮いてる。前はね、つま先浮いてるんですよ。だからこの母子球ってここで頑張っちゃってる。かかとも使えてないし、つま先も使えてない。でこれ浮き指っていう状態なんだけど、だからここでアーチが1個ずれるんですよ。1個ずれ、1個ずれで、全部1個ずつこうずれていっちゃう。はい、そうすると首も、前腕しなきゃいけないものがストレートになっちゃう。まあ、逆反りになっちゃう。背骨もそうだし、骨盤もそうだし、はい、だから浮き指も確かに直さなきゃいけない、でも浮き指を作ってる原因としては、やっぱり一個ずつずれてる関節を使っちゃって、で、まあ、結果よく言うその扁平足ですよね、このアーチができてない状態を作るから、指が使えない、かかとが使えない、そういう状態になっちゃう、はい、全部つながってるんです。だから、顎関節ももちろんすごい大事なんだけど、下の方がずれてたら、もうここでつじつまが合ってないんで、つじつまが合ってないところが、全部つじつまが合ってないところで合わせていっちゃう。
で揉んだりね、温めたりいろんなこと皆さんやってるけど、うん、まずは重力をしっかり乗せれる位置に戻さなきゃいけない。でもその重力を、使いこなせるのに昔の左回転の軸だと、うん、やっぱりちょっとダメなんですよね。浮いちゃってる感じなので、右に持っていくと足がこうビタッてこうつくんだけど、うん、はい、みんな今浮き足だっている状態です、うん、っていうことは精神的にも、不安定な状態になりやすい、みんな浮いちゃってるんで、うん、はい、そんな感じです。だからもちろんかかとだけで立つわけでもないし、つま先だけで立つわけじゃないんだけど、この配分がおかしくなってますよ。でそれで中にかかとがちゃんと使えてないし、乗せれるかもしれないけどちゃんと使えてないん で、 今日のなんか新聞の広告に載ってましたけど、オステオカルシンがっていうホルモンが、まあ、若返りにすごくいいですよって書いてある。でそれは、かかとをかかとの骨を刺激するとオステオカルシンが出るんだけど、皆さん浮いちゃってるんでうまく使えてないんで、それが出にくいみたいな、いろんなところにも関係しちゃう、まあ、ホルモンのにも関係しちゃうし、でその背骨のこの湾曲っていうのもね、今必要ですよって言ったんだけど、横から見た時の S 字カーブが、逆反りになったら大変、本当は大変なことなんです。それで重力を受けなきゃいけないんで、ちゃんとした反りで重力を受けることによって、まあ、骨も発達するだろうし、脳も動く、脳脊髄液も流れる、血液も流れるような、まあ、設計図があるとしたら、まさにそこで設計されてる、うん、その設計図の逆に人間が使い始めちゃってる、うん、だから大変な問題があって、まずその設計図通りに一回戻してあげて、それも無理なくですけどね、こう緊張してその形を作るんじゃなくて、緊張が抜けた状態でその S 字カーブがちゃんとしっかりしたのを作ってあげれば、そこで歩いたりすると綺麗に動いて全部の循環が良くなる、まあ、見えないそのエネルギーの気の流れも多分そうだし、チャクラも逆回転してるんで、なんでかなというのは結局そういうことなんですよ。1個ずつずれちゃってるんで、はい、だから、生命エネルギー、気の流れもみんな逆に使っちゃってる可能性が高いっていう、はい、今だ それぐらい大変な時代 で逆になってれば呼吸も浅くなるし、うん、脳神経、脳幹の指令も全部逆にで、全く逆にはいかないかもしれないけど、ある程度やっぱりおかしな状態で伝わっていっちゃう。だから使えないとかね、それで結果浮き指になってるみたいな。だから浮き指を足だけで直そうと思ってもやっぱりダメだしって、全体なんですよ。あ、とか重力をねうまく使ってあげると、まあ例えば浮き指、これちょっと今つま先ちょっと力入れてもらっていいですか、はい、わかります、これ使えないわけですよ、わかります、はい、はい、あ、使えてないですよね、わかります、はい、グラグラしちゃうから、これも、はい、わかります、うん、対応できない状態 でこれをちょっと、まあ、仮に作るとしたんですよ、とチャクラを逆にちょっと回転させてあげるんですよ、はい、でまた右に力入れてもらっていいですか、わかりますすごい入るのわかりますかね、はい、これもこっち、まあ、一応これ仮なんですけどね、仮でこうやって入るんで、でも多分これだけで浮き指って結構治っちゃうんですよ、はい、OK です、まあ使いますよね、明らかに使えるんで、はい、さっきは使えないものが使えるって、まあ、それはチャクラの正しい回転、気の流れに対して今合わせたんで、脳がちゃんと反応してくるみたいな、はい、まあ、こういうものを使って、まあ、僕のね、そのありがとう生態を施術をしていくという形なんですけど、さっきのね入らない状態をいくら頑張って言ってても、ものすごい変な力で頑張っちゃう、うん、それこそ体をねじりながらうーなんて頑張っちゃう、そんな使い方をしちゃう。だから、鍛えて治るものじゃないんですよ、うん、だから昨日その頭痛の人も、筋力が足りないからって言ってたけど、そうじゃないんですよ、で筋トレをしてた、うん、で首がガチガチになって、今までない頭痛が始まったっていうんですけど、うん、筋肉が足りないんじゃなくて使い方がおかしい、はい、それがさっき言った S 字カーブの逆の S 字カーブで筋力をつけようなんてしたら大変なことになっちゃう、顎関節も一緒、僕は一緒だと思うんですけどね、その逆のアーチで、顎関節だけ合わせちゃうとつじつまが合わないです、もう下と連動しなくなっちゃうんで、こっちの問題はこっちの問題ってことですね、はい、問題っていうよりもどっちも影響しちゃうっていう、うん、1個なんていうかな大きな流れでいけば、うん、もう逆に使っちゃってるんですよ、うん、
うん、どういう言い方すればさっきのね、その、反りが逆になってる、だから頭の後ろに目がついてるみたいな感じ、うん、でこっちがつま先みたいな、あのかかとがつま先みたいな使い方を、あの極端に言えばですよ、はい、そういう使い方をしちゃってる。でまず戻すべきはこの S 字カーブをちゃんと位置に持ってって、で本来、まあ誰が設計したかわかんないけど、究極のその地球の重力に対してちゃんと使えるこの究極のカーブなんですよ。それを逆に使っちゃうってことは、その設計図を作ったのが、まあ、例えば神様だとしたら、神を冒涜してるみたいな、だって使い方はちゃんとこうしたのに逆に、あんた逆に使ってんじゃないみたいな、そんな感じにはなっちゃう。その大きな原因が、まあ、スマホであったりパソコンで、腕を、ね、巻き込んで頭が下がるような姿勢で使っているというのもあると思うんですけど、まあ、もう一つはさっき言った左の軸で使っているのも右に変わっているのに、まだ右だ右だ、あ左だ左だって言って意固地にそこを使おうとするみたいな、そんな感じもあるかもしれない。まあ、いろんなことが多分、ね、重なっていると思うんですけど、はい、じゃ あ、ね、あと何か質問ありますか。ここでパキパキ、あの前にもお話ししたと思うんですけど、はい、歩くたびにパキパキ言ってるんですよ、はい、骨なのか、はい、でそれが触っててもどこなのかがわからないんですよ、うん、この辺からこの辺の間で鳴ってるっていうか、はい、いろんなところが鳴るっていう可能性もあるし、あどこが痛いのかよくわからないみたいな人もすごく多いんですよ。だから全体に狂ってて、最後は、しっかりね、足の裏に重力を乗せて、で胸が開けてって、ここで歩けるっていうのが大事なんですよね。それが綺麗に動く回転、例えば逆の反りにして綺麗に歩、絶対に歩けないんですよ。これ連動しないんで、だから連動してない、右の方がより連動してない可能性。で足の裏の右側がこの足の中心に乗ってないことが分かるならすごいですよ。それを、うん、軸を合わせながら歩こうとするんだけど、はいはいはい、あ、ここのポイントだったらならないのかなって時もあるんですけど、はいはいはい、でも、はい、不自然っていうか、そうそうそう、だから一箇所で合わせようと、ね、こう努力しても合わないんですよ。だって全部が狂ってるわけだから、もっと言うと大きな流れが狂ってるわけだから、もっと大きな流れを意識した方がいい。それも関係してるのかな、はい、あ、もちろん関係していて、あの全体の中のその大きな流れの右左もあって、右のよりその反りの影響が、変な反り方をして使っちゃってるんで、だから足の裏、今ね素晴らしいのは足の裏ね、ここが使えてないって分かるなら素晴らしいんだけど、使おうとして頑張るほどまたぎこちなくなっちゃうんです。連動してるわけだから、ここだけで絶対合わないんです。だからあのいろんな関節を連動させて、なおかつ地球にちゃんとねこの押し付けてもらう。でこのゼロ磁場ってそういう場所なんですよ。だから横からこう圧力で押さえてもらって、で体が安定して地に足がついて、でそこで動けるっていう形、うん、だからゼロ磁場でいるとね、こうなんかいろんなものが変わるっていうのは、重力をちゃんとこう乗せれる状態になるっていう、はい、そこだと思うんですけど、ね、そこにいると脳がそれをまた思い出してくれればいいんだけど、そうです、はいはい、でももう大変な時代なんで、ゼロ磁場に行ってちょっとね、いたぐらいじゃ多分ダメだと思います、ね、そこで暮らしたりとかね、すればいいのかもしれないけど、そのこと現実的に無理なので、それをね、ちょっと作っていこうかなと思います、はい、で今、顎関節と背中と、あとはもう、その、はい、この3点です、ね、はい、はい、じゃあ一回止めます、はい